足上げる、向かってきてごらん、あ、いや、落ちちゃダメ、落としちゃダメ、大きいね、身長、身長何センチですか？186です。186、ひきらたつきです。荒井中学校野球部に所属しています。教えてもらいたいことは、体重移動の仕方と三振の取れる変化球の、変化球の投げ方を教えてもらいたいです。お願いします。早速だけど、まあ、体大きいし、パワーも下半身にあるんだなと思うんだけど、ちょっとね、こう足上げてこっちからこう上がった時にこの足の角度あるでしょ、これあんまりこうやって上に浮き出すと体重がこっちの背中寄りによると力って逃げていくから、ここっていうのはあんまりこう上に上げないっていうか、このままこのまま向かっていくっていう感じでできるかな。ちょっとこう一回モーション入ってもらっていい？セットで足上げて向かってくる時のこういう感じで入っていくって、こういう感じで足上げる、向かってきてごらん、あ、いや、落ちちゃダメ、落としちゃダメ、こっち落としちゃダメ、なるべく足上げる、そのままそのままこういう感じでね、もう一回いくよ、これね、膝を曲げようとするからだと思う、曲げなくていい、ちょっと一回曲げないイメージで足上げる、でそのままいく、もう一回いくよ、一回足上げてピンとまっすぐ伸ばして立ってごらん、でそのままいくの、普通にこれでいいんだよ、本当にイメージ、もう一回いくよ、足上げます、でこのまま行くって感じ、そうそうそう、これでいい、はい、ちょっと難しい、キャッチボール軽くでいいから、今のイメージで、はい、そう、できるじゃん、それをずっと続けていった方がいい、はい、それの方が胸も張れるし絶対いい、はい、ちょっとそのキャッチボールでいいから、それで、そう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 、今日それがいいと思うな、基本そのイメージで、ちょっと変化球ちょっと待ってくれ、そこまでいけんかもしれん、はい、まずこれいこう、ほいで変化球も絶対良くなる、そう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 、まあ、ほんでまた下半身の話になるんだけど、全部がこれまあまあできすぐできようとしてて、で次は難しいかもしれない、もともと足の角度とかあるから難しいかもしれないけど、ちょっとこう逃げるんよ、外に、これが逃げるとパワーってどんどんこう遠心力で離れていきやすいから、もう少しこれもこっち側に頑張るっていう感じ、なんていうの、ここで絞って投げるっていう感じ、これちょっと離れすぎるとパワーがこう逃げちゃうんで、これをこう投げた時にギュッと絞って、でこうやって抜けていく、投げ終わったらこういってこうやって抜けていくって感じだと、最初にこういってしまってこういってしまうとすごいパワーってこうで自分で出してるようで出しきれないから、それもなんかちょっとこう意識していこうかな、そこをね、じゃあ次踏み込んだ形作って、もう
踏み込んだ形いきます。でこう回していくと自分どうなる？でこう蹴ってごらん。そうそう、こういう感じで、もう一回ちょっと、そうそう、ほんでこう絞んねん、こうバチンと、で蹴ってごらん。ここ、これまた開いちゃう、開いちゃダメ、開いちゃダメ、締めてきなさい。もう一回ちょっと締めてきた方がいいと思う。もっと締めれん、はい、こういう感じで、こうなんかこう挟んでる感じで、今のちょっともう一回いくよ。立ってごらん、立って足上げる、でそのままもうそのままいくね。よし、そのままで、よし、そのタイミングでいこう、はい、キャッチャー座らせたかったら座らせていいよ、はい、うん、座ってください。オッケー、オッケー、オッケー、今のいいよ、割合いい感じ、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 おう、そうそうそう、今のはいいよ、全体的にね。自分でこうスピード感とか測ったことある？どれぐらい？115です。115、OK。おお、ナイス。おお、ナイス。今バランスいいな。腕のしなりもいいし、今のいい。いい感じになってきた。うん、悪くない、悪くない。ほら、身長何センチあるの？でかいな。中3だよね。中2、はい、僕もそうだったんだけど、パワーを思い切って使おうと思うと、どうしても膝曲げた方がパワーがたまりやすいとか、こう担いだ方がこう思いっきり力が込めれそうと思うんだけど、意外とこれが逆で、ここの形っていうのは大事で、股関節のこの ここのおケツがちょっと立つっていうのかな、こう持たれる感じになるとダメなんで、やっぱりちょっと前に体重が乗ってる感じでいくっていうと、すごくこの肘も上がりやすくなってくるんで、最初はね、やっぱね、ちょっとすぐ落ちて、で全部がだだっ開きだったんで、これがだんだんね、こう閉じてくるようになってくると、下半身がこういう感じになったら、上がすごくこう自由が効くん。でも下半身が逆にこうやってなってくると、上が今度窮屈感が出てくるんで、上半身が。だからそういう投球フォームってなんかこう連動性があって、なんか竹とんぼと一緒です。竹とんぼなんかしないよねしないな。キュッてやったら上が飛ぶのと一緒で、そんな感じ、上が回転しやすく、下が回れば、うん、それを意識して、ラスト2球ぐらいいこう、振りがブン。どう？自分で見てフォーム。かっこいい。ラスト。うん。うん。いいよいいよ。多少力むんだよ。
OK です。はい、どう、今日どうでした？ちょっとだけ、短いんだけど、少ない時間でもすごい詳しく教えてくれたし、分かりやすかったので。いやいや、ねえ、中2、すごいね、はい、夢は甲子園、はい、甲子園行って、で、プロ野球、そこまではまだ考えてない。いや、行こうよ、ぜひ、行ける、はい、そんだけいいものがあればね、頑張りましょう。はい、はい、ナイスボール、ありがとうございました。ナイス、ナイス。